ャガーサクの頑張ります。じゃがサリーの頑張りま す, りますよろしくお願いします。よろしくお願いしま す, しいやサリー、はい、先日 あのサリーイズムお疲れ様でした。ありがとうございました。素晴らしい大会で毎回毎回すごいわ。本当にジャガーさんに毎回、ね、あの出場していただいて、いや本当に盛り上げていただいてありがとうございます。こちらこそありがとう。いつももう満員御礼ですからね、皆さん。いや、皆さんのおかげで本当ありがとうございます、ね、試合も最高だったし、はい、もううちの、ね、はい、木下と JJ が見に来て本当に感動してたよ、はい、ありがとうございます。いや本当にもう裏話もいっぱいあるとは思いますけど、はい、ね、はい、ちょっと怪我しちゃったのかな。そうなんです、ね、昨日の試合でちょっと手首を痛めてしまって、うん、そうなんです。今病院に行ってきて、うん、結果待ちって感じなので。あ、そっかそっか。はい、そうなんですよ、ね、大したことなければいいんだけどね。はい、うん、まあ大事にして。はい、ありがとうございます。怪我つきもんだからね、あたりあいつはね。そうですね、ちょっと悔しいですけど、うん、気力で乗り越えろ。はい、頑張ります。はい、ね、はい、大事に。はい、ありがとうございます。ねえ、はい、ほんと私ね、サリーイズムの前の日が、はい、ディアナの京都大会だったんで、2連戦だったんだよ。本当京都で満喫するはずが、うん、本当帰ってきていただいてありがとうございます。そうなんです。すいません、その日に帰ってきました。でも前日入りしたので、はい、あ、そうなんですね、うん、27に入って28、はい、京都で試合して、はい、8に終わったら帰ってきて、はい、9がサリーイズムです。ありがとうございます、ね、本当にお疲れ様です。ジャガーさんも連戦は疲れますよね。でも気分爽快なので、はい、本当にいい試合に囲まれて試合するとね、はい、やっぱり自分もなんていうのか乗るというか。あ、それはありますよね。わかります、はい、あるよね。だからすごい、はい、あの思ったより疲れたとかがなかったので。あ、本当ですか、よかったなと思ってね。よかったです、うん、なんかあの、うん、見に来てくれた人たちが言ってたんですけど、やっぱジャガーさんと伊藤さんにこう立ち向かっていく若手2人、うんうん、そうだね、すごいなんか良かったって、こう頑張ってて、うん、すごい頑張ってたよ。あ、よかったです。本当に本当に頑張ってたねと思って、風になっていただいて本当ありがとうございます、ね、若手たちの楽しいよね、はい、彼女たち見たら楽しいなと思ってね。はい、本当嬉しいね。一人はなんだ、あれだよね、なんだっけ、なんだっけ、前女のあれの、あ、トヨタさんの、トヨタのメイクさんで。そうなんだよね、はい、なので頑張ってなんか力つけてきてますよね。力つけてきた。私デビュー戦の相手やってんのよ。あ、そうだったんですね。うん、シャーのですか。シャー、うん、すごい。そうなのよ。じゃあデビュー戦ぶりっていう感じで。いや、その後にもちょっと当たってるね。はい、だから結構 2,3 回当たってるんだよね。デビューして1年半って言ってたから。そうなんですね。今すごいあの2人とも、うん、カグラ選手もシャー選手もチーチーとかもそうなんですけど、うん、みんな伊藤さんの道場で練習、そうだよね、みんなちょっと教えてもらったりして力ついてきた。どんどんやっぱチーチーもすっごいね、ただの可愛いだけじゃないもんだって。はい、本当にそうですよね、うん、で今にないこうパフォーマンス力みたい な、うん、そうだね、昔になかったようなこうなんか、うん、本当にお人形さんみたいだもんね。そうなんですよ。入場から見せる選手だなと、うん、それも宝だよね、はい、なんか昔の前女の時代は大してできないと格好ばっかりってって言われたから。あ、まずは でもやっぱありますよね。そうそう、ちゃんとだからこそしっかりしたプロレスをしてほしいですね、チーチーやっぱ、うん、はい、まあ後からついてきてもいいと思うんだよ ね。そうですね、逆でもいいと思う今の時代は、うん、確かにそうですね。であれもだって宝じゃん、美貌も、はい、そう思わない？思いますね。え、だからそういう意味で本当楽しみな若手が、はい、サリーイズムにはいっぱい出てるので、それもやっぱりみんな楽しみにしてると思うので、はい、うん、だって JJ なんかそればっかり見に来てるかもよ、はい、あ、それ年代的に思わない？同世代の、うん、もうお母さんなんか見てねえから全然と。いや、そんなことないですよ、うん、だからそういう意味ではね、はい、そういうのを楽しみにもいいじゃん、はい、後から内容が伴ってくればね、はい、うん、そうですね、うん、そんで、はい、もうサリー、サリーがさ、サブタイ、あ、サブ MC やってから前持ってくるので、はい、先に紹介して ね、ありがとうございます、うん、じゃあ最初にテツさん、はい、テツさんからいただいてます。ありがとう、ありがとうございます、
ジャガーさん、サリーさん、こんにちは。こんにちは。29日サリーズム大成功おめでとうございます。うん、ありがとう。ジャガーさん、伊藤薫さんとのタッグで会場大盛り上げがりでした。お疲れ様でした。ありがとうございます。メインのサリーさん、夏ポイ選手のタッグは本当に感動しました。安住選手との初遭遇も刺激的で、いつか再戦を見てみたいです。そして昨日のマリーゴールド後楽園、ジュリア選手との奇跡のタッグもすごかったです。試合中左手首を負傷してしまったようですが、状態はいかがでしょうか。大事に至らないことを祈っています。試合後渡米を発表されたジュリア選手からマイクを渡され、日本のプロレス界を守っていくと宣言されたのはかっこよかったです。今のサリー選手でしか言えないセリフだと思います。ではこれからもジャガーさん、サリーさん、頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。本当にサリーがね、背負わないで誰が背負うって感じですから。ありがとうございます。今後のプロレス女子プロ界ね、本当楽しみですよね。頑張ります。はい、絶対背負ってくれると思うので、はい、楽しみです。ありがとうございます。そして、ゆずさんからもいただいてます。はい、ゆずさん、ありがとう。ありがとうございます。ジャガー選手、サリー選手、先日のサリーズもお疲れ様です。お疲れ様です。新宿フェイス超満員の自主興行、素敵でした。サリー選手は2連戦明けですね。毎回ハードな試合で体を痛めやすい環境かと思いますので、しっかり休養してくださいね。ありがとうございます。ありがとうございます。ね、本当に本当にいろいろ見てくれて、お会いしてくれて嬉しいね。あ、嬉しいです。ファンの人嬉しいわ。本当にありがとうございます。ありがとうございます。あ、これなんかゆずさんが撮ってくださった写真みたいで、綺麗だね。2枚いただいてます。おお、おお、私の顔は怖いけど。え、そんなことない。シャアがどう、首、シャアがすごいことになって、ね、スリーパースリーパーかけてるのね。はい、すごいいい写真をいつも本当撮っていただいて、うん、ね、SNS に載っけてくださるんですよ。すごい細かく見てくれ、うん、くださってんだね。はい、ありがたいわ。本当にありがとうございます。やっぱレースは表情なので、はい、それすっごい大事だと思うんですよ。うん、ね、だからそういう意味では本当にいいシーンを撮っていただいて、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。そしてミヤムーさんからもいただいてます。ミヤムーさん、ミヤムーさん、はい、毎回ありがとうございます。ありがとうございます。ジャガーさん、サリーちゃん、こんにちは。こんにちは。今月は放送が3回で嬉しいです。月曜日はサリーズムの試合を会場で見てましたが、すごく白熱した空間にいられたことは、今振り返っても本当に幸せでした。サリポイ最高。ジャガーさん、伊藤さん組もさすがの試合でした。いい大会を見れた後の充実感、余韻に満ちています。ありがとうございます。ね、ありがとうございます。嬉しいね。嬉しいです。もう試合のやっぱりね、感想を言っていただくって、はい、一番嬉しいよね。嬉しいですね、やっぱ、うん、私、はい、やっぱりプロレスラーだからね、はい、プロレスのなんか内容のことをちょっと言ってほしいよね。そうですね、うん、嬉しいですね。見た目でね、ガングンが素敵とか、うん、コスチュームがかっこいいもいいんだけど、はい、やっぱ試合言ってほしいね。そうですね、うん、どうだったか、うん、それちょっと重要視あります、はいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。ね、本当にね、はい、うん、じゃあスポンサーさんをさ、はい、ちょっと私根調子がさ、はい、あまり良くないから、はい、あれは読めるよね。はい、読めます。うん、スポンサーさん、あのこの田園調布税理士事務所さんから、はいはい、で田園調布税理士事務所さんがスポンサーしてくださっております。代表は山内先生ですね。はい、はい、経理サービスや確定申告もお願いできます。ゲスト出演された際は本当になんかね、はい、元気な、本当にタレントさんみたいな、タレントさんみたいな、本当にそんな代表でした。喋りがすごくなんか、ね、話しやすい感じで、本当本当、はい、ね、何でも相談できる先生なので、皆さんぜひ、はい、困ってる時は相談してみてください。ね、こちらですね、こちらですね、0120-834-459 0120-834-459 にお電話してみてください、ね、何でもご相談いただければと思います。うん、はい、田園調布税理士事務所さんですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。そうですね、うん、そしてこの番組では、うん、スポンサー様を大募集しています。そうなんです、スポンサーさんによろしく応援してください。あのスポンサーになってくださった、うん、あのね、あのそうそう、企業さんにはちょっと自分とジャガーさんがお邪魔して
CM を作っていきましょう。CM とかもね、うん、撮れちゃうのでぜひ皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。お申し込みお問い合わせは、こちらに表示されているメールアドレスまでご連絡をよろしくお願いします、うん、よろしくお願いします。で、ね、あれですよね、コマーシャルジャガーさん前に撮って撮られたんですよね。そうなのよ、北斗星さん、うん、そうなのよ、見ますか、ちょっとあるありますか、ね、北斗星さん出る。じゃあちょっとこれ見てくださいし、はい、行って撮った時の北斗星さんのね、はい、CM です。北斗星さんにやってきました。ではカーリース業について説明お願いします。はい、ありがとうございます、カーリース事業を担当しております藤木と申します。当社はですね、こちらの家には軽の箱番から、普通車まで、車の方のリースの方をやらせていただいております。いや、でも綺麗ですね。そうですね、こちらに新車のよう、そうですね、うん、こちらにあるような新しいお車からラインナップの方を取り揃えておりますので、いろんなものを選んでいただければと思います。この黒いナンバーは何ですか？こちらの黒いナンバーはですね、はい、事業用のナンバーといいまして、お仕事で使われる方はこちらの黒いナンバーを取得するような形になっております。かっこいいですね、黒いナンバーも乗ってみたいわ、私、黒いナンバー。そうですね、よろしければジャガーさん1台お買い求めいただければと思います。本当に何に使おう、宣伝会でしょう。そうですね、宣伝していただければね。はい、今度はこれ福祉車両ですか、はい、そうです、レンタル、当社先ほどの軽バンとは別に、車椅子が乗れる車、あとはちょっと足腰が不自由な方が乗れるような車のレンタカーも取り扱っております。こういう車でご家族でどこかちょっとお出かけになる時とかのための車なので、よかったらお使いください。こちらは車椅子は入らないんですけども、はい、ちょっと足が弱い、おじいちゃんおばあちゃんとかのステップがついて乗り降りがしやすかったりとか、手を持つところがいっぱいあるので、乗り降りがすごく安心というか便利。ここに一段ありますからね、これもう私も乗りたいわ、これで楽ですね。ちょっと見てみて、ここの手すりも柔らかいし、テープつけてもね、こういう車いいですね。いちいち買ったりするのはなかなか大変ですからね。そうですね、お金がかかりますので、ジャガーさんのご紹介であれば、はい、お届けに行きます。いや、届けてくれるそうですよ、はい、北斗星さんに来てね、待ってまーす。カーショップ北斗星さんでは事業用軽バンのリース事業、そして福祉車両のレンタカー事業、こちらに大注目です。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さんでした、ね、はい、このように私が行って支援も作ったりもできますので、ぜひスポンサーさんになっていただければと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、それではスケジュール。そうですね、試合の、うん、試合のスケジュールを、直近の大会を、直近の大会も、はい、はい、ジャガーさん、あ、ジャガーさんもうすぐ8月3日ですかね。そうなの。栃木プロレスじゃなくて、なんだっけな、ヤングヤング夏祭り、ね、栃木プロレスだと思うんだよね、ここね。あ、そうなんですね、うん、その足利祭りという中でのイベント試合で、1日と2日やんだけど、2日と3日か、あれ1日2日って書いてますね、これ3日になってるから間違ってますね。あ、すいません、8月2日ですね、うん、私が出るのは2日です、金曜日、金曜日ですね、はい、ね、の、足利祭り、夏祭りに出させていただきます、試合ですか、うん、イベントの中のやっぱ試合のこうシーンがあるんじゃない、そうなんですね、うん、いろんなイベントがありながらみたいな、外ですかね、外なんだよ、ね、暑いから気をつけてください、ジャガーさん、本当だね、本当だわ、熱中症だけは本当気をつけてください、ね、なかなか気持ちがいいんだけれど、うん、ちょっと暑すぎね、今はね、暑いですね、今ね、昔なんか外夏場なんかずっとオープンが多かったんだよね。あ、そうですよね、うん、だけどちょっと今、うん、きついですね、だけどリングマットが熱くて、ほん倒れられないから、寝技やられたらもう火傷しちゃう、今朝がダメなんてね、いやだね、いやですね、いや、ちょっと気をつけながら頑張りたいと思います、はい、本当にぜひ夏祭りね、ヤングヤング夏祭りぜひ来ていただければと思います。はい、はい、
そしてですね、私は8月の12日にですね、これは何？ランマルフェスタ。ランマルフェスタっていつだっけ？8月4日。あ、抜けてたみたいですね。8月4日に。4日、ごめんなさい。8月4日、まず、ランマルフェスタ。H115 で出場します。おー、はい、尾崎さんとのタッグですね。そうですね。いやかっこいいですよね。尾崎さんとジャガーさんのタッグってすごくなんかねえ、はい、本当に様になってるなと思う。自分でも思うね。すごいかっこいいです。本当にね、相手はあの若い人2人だったよ。誰だっけ、出てない、本間さえとかじゃないですかね。もっと若い桜井、桜井だ、桜井選手、幸子、桜井優子と、もう一人女子、誰だろう、優か、さきですか。さきだ、さき、さき、そうだ、さきっぽとか言ってたもん。あ、さきっぽ、うん、はい、の二人と戦います。どこまで頑張ってくれるでしょうか。おー、ね、すごい。このね、分かりやすい図式だけど、どこまでやってくるかが面白いよね。はい、そうですね、うんうん、私たちもおちょちょいやられてられませんから頑張りますが、ぜひ楽しみにしております。ランマルフェスタね、他のちょっとコミカルな試合もあったりして、ちょっと楽しいイベント試合になりますけど、イベント試合ではないか、興行ではありますけど、ランマルがプロデュースしている試合ですので、ぜひ大阪イナロックボックスですね、ぜひ見に来ていただければと思います。はい、はい、お願いします。はい、そしてですか、抜いてしまいましたけど、8月の12日にですね、私たち家族3人の初、ランチミーティングっていうのかな、ランチイベントですね。3人で、まあ、私ね、インスタライブとかやってるでしょう。でなかなか声もかかってどうかなと思って企画したんですけど、期間がなかったので、意外とあっという間に2週間ぐらいでやることになってしまったので、ちょっとお客さんにどこまで浸透してるかわかんないんですが、ですね、神南カフェというところなんですよ。神南カフェという渋谷にあるんですけれど、そこのイベントカフェですかね、そこでランチミーティングをやりますので、ぜひこちら1万円と結構お高いくなっておりますが、私3人に会いに来ていただければと思います。今はですね、この電話で申し込みができますので、思い立った人はすぐお電話いただければ、人数にはちょっと限りがありますので、ぜひお電話いただければと思います。電話番号が 050-3479-2228 です、はい、こちらの方にお電話いただければと思います。はい、担当は久保さんという方です。よろしくお願いします。いや、私たちまとまりがないんだけど大丈夫かなと思うんだけど常にまとまりがないのが私たちだから、あ、なるほど、何のまとまりもありませんから、うん、好きなことを好きな時に喋るみたいな。すごい楽しそうです。でもね、いいですね。でもね、多分ね、これは JJ がもう来年はいなくなってアメリカ行ってしまうので、あ、そうですよね。だからこういったイベントもできなくなってしまうので、もしかしたら最初で最後になってしまうかもしれないので、結構価値あるイベントになると思うので、皆さん来ていただければと思います。はい、ぜひお願いします、うん、皆さん。そんで司会がいないのかなと思ったら、木下がやってくれるみたいだから、すごい先生、木下、常にね、やっぱり司会まで、そうなのよ、ね、常にやっぱそういうタイプなんだろうね。司会上手ですよね、上手だと思う、うん、インスタライブとかでもこう、そうなのよ、まとめるのが、うん、ね、うまいね、うまいです、うん、なかなか頭がいいからかな。あ、ちょっと客観的に見て、ね、はい、もう私だってまとまんないもんね、きっとね、本当だわ、うん、はい、なのでぜひ、神南カフェですね、8月の12日です。お昼の12時からもう、開始してしまいますので、2時間の予定になっております。11時半頃ですかね、45分ですかね、うん、から入場になりますので、ぜひ神南カフェにお越しいただければと思います。当日チケットもあると思いますので、うん、ぜひよろしくお願いいたします。はい、はい、
そして、8月の18日ですね、オズアカデミー、プラム花咲くオズの国2024ですね、はい、こちらにも私が、出場させていただきます。いやいいなあ、すごいな。尾崎さんはメインイベントで、うん、タイトルマッチやるんですね。すごいね、うん、わあ、すごいすごいすごい。正規軍の、正規軍っていいもんかと思いきや違うんですね、漢字が違うからね。あ、漢字が違うんですね、うん、正規軍の同士の、いや、ね、ユキヒもいい選手に成長したもんね。やっぱり若手というイメージが私あってね、 あっという間に十何年経ってるわけ、10年ぐらい経ってるのかな。そう、売れ当たってそうです ね、ちょっと怖いかな、サリオで ね、うん、これはいい試合になりそうだわね。そしてこれもタッグのタッグのタイトルマッチ、おお、松本ひろとゾネス、ゾネスも力つけてきたね、本当にね。いや、ジャガーさんはユウと組んでラム会長と花園桃花ですね。おお、なんかキャラの濃い選手たちですね。お前って本当に意外とあのちっこい二人生意気だからね。生意気。本当に頑張るよ。そうですね。それだから面白いの。はい、だから面白いと思うんだよね。バーカ、こっちにはユウがいるんだよ。そうですよね。いざとなったら壁になってもらうんで。そうですね。大丈夫だと思います。いやーでもね、こういう戦いが面白いんだよ、やっぱ。ちっちゃいやつがどんどんね、私たちもちっちゃい方だったけど。はい。うん。だからこれ本当に楽しみにしてるので、ぜひお客さんも楽しみにしていただければと思います。はい、はい、お、中島有沙も出たね、今ね。あ、なんか今ね、書いてましたね、書いてあった、最後のオズ。あ、そう、ちょっともう一回見せて、あの、どこだ、これ次になっちゃってるから戻らない、どこの団体。あ、これですね、これだ。そう、秋のどの団体で もうラストマッチやってます ね、秋のと、あ、青木小悪ね、中島と倉垣と米山6人タッグですね。やっぱ 中島これもラスト試合ということですから、ぜひね、応援に来ていただければと思います。はい、あの沙織とかけるが組んで、本間太と高瀬美雪、あ、これも面白そうだね。これが第一試合です。これが第一試合なんて豪華ですね。すごい豪華だね、本当にね。うん、チケット代もまあまあだけど、まあまあ、はい、まあまあだけど、今ね、やっぱゲストが多いから。そうですね、正規とか一般的な6000、5000、6000じゃできないんだよね、やっぱり。なのでちょっとファンの皆さんもちょっと高いと思うかもしれませんが、今フリーの選手を呼ぶのがやっぱり大変なので、団体さんも。なのでぜひご協力いただければと思います。はい、で以上ですね、私は。あ、はい、そうですね、はい、じゃあ今度はサリー、ありがとうございます。はい、じゃあサリーの、はい、はい、8月17日にあの中島選手の引退直前のトークイベントがあって、うんうん、おー、トークイベントだね。そうなんですよ、うんうん、もうそれは完売となっているんですけども。そうだ、はい、最後に、うん、ちょっといろんな話を、まあ、言ってもしょうがないけど、もう売れちゃってるか。伊藤翔さんのあのダブルボックスっていう会場でやらせていただきますね。うんうんうん、そっかそっか、はい、うんうん、MC は伊藤さんなんですけど、へー、はい、そっかそっか、ちょっと MC が一番でかいから邪魔になるかもしれませんけど下に降りていただいて下に降りていただいて、あんたちっこいから、はい、ね、うん、そうですね、ちょっと楽しみですね。ね、楽しみ、どんな話ができるのか、うん、ね、はい、本当に中島ももうなんだっけ、インスタじゃなくてなんだっけ、あ、 YouTube で、YouTube 出てもらったじゃん。はい、あの時にやっぱすっごい面白い子だなと思って、あの後に怪我しちゃったんだよね。そうですね、確か。はい、なのですごくもうまた引退までにね、うん、そういったチャンスがあったら出ていただこうと思うので、お願いします。一緒にお願いしますね。じゃあ言っときますね、うんうん、ありがとうございます。ね、日程決めてもらって言ってもらったら、はい、分かりました、大丈夫なので言っときます。ぜひ、ありがとうございます、うん、ね、これも怪我のないように頑張ってほしいなと思います。はい、うん、ね、お互いにお互いにだもんね。はい、これはトークイベントなので戦わないのも
もうやったら。もう戦わないです。そっかそっか。いや、この昨日やったの。やった。もうちょっと前にやっ終わってる。もう終わってるんですよ。最後もうまだ首やってた時の。いや、もう引退発表してから組んだり戦ったり何回かして。じゃあもう首ってだいぶいいのかな。首はなんかもうだいぶいい、良さそうですね。絶好調な感じですけどね。よかった。まあね、怪我しないうちに引退は致し方ないんだよね。はい、うん、それが一番だと思うので。そうですね。トークイベントで戦ったら面白いね。戦ったり言葉で言葉で戦います。じゃあそうじゃないと面白くないでしょう。喧嘩になっちゃいそう。いやー、でも2人とも気性激しいからな。そうですよね。ちょっと真ん中にこういう何、はい、なんていうのかな、あの盾を置いて。そうですね、ね、それか伊藤さんに真ん中に入ってもらって。本当だよ、はい、ね、楽しみだわ。はい、ありがとうございます。まあ前もれですけどね。はい、はい、参加される方楽しみましょう、ね、一緒に。本当にぜひ、はい、ね、お願いします。楽しんでください。はい、あとは、はい、8月の19日に、うん、マリーゴールドの後楽園に参戦予定です。おー、おー、はい、マリー前もれになっちゃうんでしょ。でも昨日も後楽園だったんですけど、うん、満員ではなかったですね、やっぱちょっと結構多いんだもんね、後楽園が。多いです。月1とか月2はやってないと思うんですけど、月1で多分やってると思いますね。大きい会場だからね、やっぱなかなかね、はい、続くとね、そうですね、難しいかもしれないけど。いや、あ、ジュリアの最後の、うん、そうだ、そっかそっかそっか、ラストマッチなので。そっか、そうですね、皆さん話をしたもんね、ジュリアと。こないなんかね、あ、そうですね、はい、昨日どんな感じ？ほら今話せる範囲でなんか話せることある？ジュリアの話とか。ジュリアですか。そうですね、昨日で、あ、昨日発表してたんですけど、アメリカに行くってことを、ね、急なのでやっぱりいきなり決まることなので、うん、そうかね、はい、うん、渡米がもう多分近いので、うん、ちょっと寂しいですね、自分的には。もっと日本で戦いたかったね。戦いたかったですね。やっと戦えるようになったと思ったら、やっぱりすぐこう離れ離れになってしまうんですけど、でもやっぱジュリアっていうライバルにこう短期間だったけど出会えたことはすごい自分の中で大きかったなと思うので。そうだよね、はい、ライバルってなかなかできないからさ。そうですね、そういう意味ではいい、はい、ね、いいセンスを持って、はい、実力を持った選手だったんだね、うん、本当にね。そうですね、なので、まあ、ジュリアはジュリアでも世界で羽ばたいてもらって、うんうん、自分は日本で大きくなって、うん、またいつか再会できたらいいなって、うん、そうだ ね、 ね、再会できるよ、はい、きっと。そうです ね、 ね、はい、ジュリア初めてなのかな、アメリカが。ジュリアは初め、何回か海外で試合はあると思うんですけど、うん、こう長くやっぱ日本を一回離れてっていうのはもちろん初めてだと思うので、うん、いい勉強になるよね。そうですね、やっぱり絶対行くべきですね、うん、そうだよね、勉強になるもんね、はい、うん、楽しみだ。楽しみですね、再戦が楽しみだね、はい、何年後か分かんないけど。そうですね、自分も負けないようになので、うん、こっちで頑張ってなきゃなって思います、ね、本当だね、腕怪我してる場合じゃないですよ。本当そうです、怪我してる、うん、本当にね、本当に、はい、うん、まあこの怪我のうち入ってないからね。そうです、怪我じゃないです、うん、全然大丈夫だもんね。全然大丈夫、ジャガーさんだってもう足ひび入ってもやりましたから、ね、はい、いや、もう本当に意外と大丈夫です。気力、気力、はい、大丈夫大丈夫。そうですね、うん、はい、ね、そんだけ強いから、みんなレスラーは、はい、うん、怪我なんかに負けない、病気にも負けない、ね、はい、負けません、うん、ね、それでこそプロレスラーですよね、本当に。多分ね、はい、病気も怪我もダメと思ったらもうダメなんだよね。そうですね、うん、はい、やっぱポジティブな気持ちでいなきゃいけないし、だからそういう意味ではレスラーだから治るの早いのかな。何でも早いですよね、ほんとね、はい、早いもんね、全体的に。何でもね、ジャガーさんも本当にすごいですよね、うん、この間、ね、うん、ビッコ引いてずっとあの足痛そうに歩かれて、そうなんだよ、リング上がると普通にサッサッて膝痛かったんだよ本当に。今もう大丈夫ですか、ま、いや痛いんだよ普通段は。リング上がって忘れてんだよね、本当にすごいですよね。だから本当は痛くないのかなと思っちゃったりするんだけど、痛いんだよ。いや痛いと思います、だって治んない状態で試合にして、ね、ね、いや本当にすごい、いや本当でもね、すごいです皆さん本当に。でも私たちはプロレスやって、はい、なんか やれて幸せだからね。そうですね、うん、はい、だから何も同情されることも何もないしね、はい、うん、そうです ね、 ね、みんなが元気もらったって言ってくれると、その気持ちが元気もらえるんだよね。本当そうですね、
本当にそう思います。それがやりがいですよね、うん、本当に。そうですね、はい、本当にぜひね近くに来て行ったら応援に来ていただければと思います。本当にお願いします、ね、本当に来てください。はい、はい、そして8月23日がこの中島ありさん引退興行後楽園ホールで、うん、はい、引退しちゃいますね、いよいよ、うん、ねえ寂しいけどね、はい、でも大きい怪我が治って ね、 そうですね、やっぱりほっとしたところで引退するのが一番いいと思うよね、うん、そうですね、ね、怪我したままっていうのはちょっとね、はい、逆に良くないので、うんうん、惜しまれてねやめていくっていうのも、うん、一つの形なのかなと思うね、うん、本当に、まあ、引退2回も繰り返してますから、あ、うん、なんかいろいろ思い出すと思いますけど、うんうん、はい、ね、本当にいい選手なので、はい、最後みんなねお別れに行っていただければと思います。ぜひ皆さん満員に ね、 ね、うん、ぜひなってほしいですね、うん、この後楽園最後はね、本当に、はい、うん、ぜひ応援に行ってあげてください。はい、8月は今のところそんな感じですね、うん、ちょっと落ち着くんですよね、はい、自分も試合が、そう、私も8月はだってね、あ、そうですね、ジャガーさんもそうだね、18が最後で、そうですね、うん、8月そんなないですね、なんか全体的に6月7月が多かったですよね、うん、そうかもしれないね、8月はちょっとバタバタバタと、お盆もあるからかしら、関係ない、あ、お盆があるからね、あ、そうですね、うん、ちょっとお盆前とかも大変で、バタバタ、うん、ちょっと私だからファミリーランチイベント、はい、お盆の前前日で意外とお盆で出かけちゃう人が多いから、あ、そうなんです、ね、日程的に大変とかいう話になって、うん、まあでも私はやりますので、はい、はい、ぜひ応援に来てください、ぜひぜひお願いします、はい、いやー、ところでさ、はい、私たちさ、はい、コメント来てる、コメントも来てますね、うん、読んでたの覚えてる、ちゃんと、覚えてます、いや絶対覚えてないと思うんだよね大丈夫です、あります、うん、ぜひあのコメントもください、コメントもお願いします、はい、あ、じゃあ先にコメントを、はい、読んでください、大丈夫ですかね、はい、ヒデさんいつもありがとうございます、ヒデさんありがとうございます、ジャガーさん、サリーさん、こんにちは、こんにちは、遅くなりましたけどジャガーさんお誕生日おめでとうございます、ありがとう、お誕生日おめでとうございました、サリーからもブレスレットもらったの、あ、今度してきます、ありがとうございます、そしてお二人ともサリーズ部での試合お疲れ様でした、お疲れ様でした、どの試合も素晴らしくて現地で見ていてあっという間に終わってしまいました、次のサリーズもますます楽しみになりました、本当ですね、9月2日ジャガーさんにもまた参戦していただきます、うん、ね、ま、ありがとうございます、本当にありがとうございます、毎回本当にいい試合が多いのでみんな試合同士もライバルだもんね、 おジャガーさんお誕生日おめでとうございます、ありがとう、すごい、綺麗、ありがとうございます、おめでとうございます、あ、こっちからありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、すいません、綺麗だわ、綺麗、ほらね、綺麗、ジャガーさんお誕生日ありがとうございます、ありがとうございます、いや、もうおめでとう、皆さんに言われて、はい、もう70歳くらいになってる、あ、そうだ、ありがとうございます、預かってきますか、お花、はい、こっちに、大丈夫ですか、大丈夫、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、いや、嬉しいな、お誕生日何かされたんですか、あのお祝いとか、誕生日がね、はい、前夜祭で24日に、はい、エイジ115、はい、あの尾崎、はい、関西にお祝いしてもらって、前日に24日にお祝いで、きっと当日はと思ってみんなずらしてくれてるのか、あ、はい、で前日には尾崎、はい、関西があのお祝いしてもらって、うん、そして当日は家族3人でっていうことで、はい、木下が、はい、指令のお店に3軒4軒回りました、すごい、だからね、ライオネスアスカの店も行った、はい、おで自分のお祝いにお金払ってきたのはちょっと嫌だなと思ったけど、あのアスカも誕生日が近いので私と3日しか変わらないので、あ、そうなんですね、私が25日でアスカ28日なので、おー、なので近いですね、あ、じゃあ一緒に、うん、だからおめでとうってお互いね、うん、いいですね、でケーキも食べましたし、はい、本当にいい誕生日迎えられました、あ、すごい良かったです、26日は今度あの先生のゼミ生の、はい、
生徒さんたちお祝いしてくれて、はい、あそうなんですね、うん、でちょっとあのいつも集まるところがあって、うんはい、そこで、お祝い兼ねてなんていうのかな謝恩会みたいなのをやったんだよね、はい、なので、お祝いを合計3回やってもらった感じですね。おーすごいです、うん、ありがとうございます、はい、いい誕生日が過ごせて本当良かったです。本当ありがとう、ね、サリーからもブレスレットいただいて、いつも気に留めてもらってありがとう。本当に嬉しく、ありがとうございます。ありがとうございます。本当にね、うん、いつもおしゃれなプレゼントばっかりいただいてるんですよ。いやジャガーさんもいつも本当にいやいや私何もして、もうメイク道具とか本当嬉しいです。いやありがとうございます。こちらこそです。はい、じゃあそしてマロンさんからもいただいてます、うん、マロンさんありがとう。いつもありがとうございます、こんにちは。ジャガーさん、改めましてお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。いつまでも若くて美しい、そしてパワフルなジャガーさん、いつも応援しています。ありがとうございます、今日で7月も終わりですが、うん、暑いですね、外に出るのが嫌になります、ところでオリンピックはご覧になられます、なられますか。どんな競技に興味がありますか。サリー選手とのコンビ最高ですね。これからも楽しく見させていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。私ね、はい、朝まで起きてることが多いからさ、はい、結構見てるのよって。オリンピック、オリンピックですか、うん、おお。だから柔道の柔道はとかすごいね、はい、メダル多いよ本当に、はい、今日本活躍してるもんね。すごいですね。この後も後に続くと思うんだよね、はい、まだ序盤なので、うん、いやすごいわ。まあ柔道って言ったらやっぱ日本と思うから、はい、余計出だしよかったね。そうですよね、メダルラッシュですよ。いやー、うん、素晴らしいですね日本。本当いい戦いするし、うん、昔は絶対勝てなかった。まあ柔道はまあ日本のものという、うん、はい、いうイメージがあったけど、はい、あとなんでかあの自転車の競輪みたいなのとか、はい、あと競輪じゃないかな、なんていうんだろう、自転車の競技なんていうのかな、なんていうの、ちょっとごめんなさい私すいません、BMX っていうらしいです、うん、略だと思うんですけどね、まあ、自転車競技ですよね、うん、はい、あれも結構大変だよね、はい、みんなあれって寿命が短いってやっぱり言ってた、その選手が、そうなんですか。やっぱ若い時しかできないんじゃない。あ、体もまあ軽くないとダメだけど、バネもないとダメだから。そうですよね。ほら私たちの試合ってどうにか自分の難点を何かで補うとかできるじゃない、はい、技っていろいろあるから。 でまあいった、うん、自転車だと身軽じゃないといけないし、あのまあ機敏じゃなきゃいけないじゃん。そうですよね、スケートとかもそうなんですね。そうだね、やっぱ若い人が多いもんね、はい、そう思うとそうだね。なんだっけ、 BMX すごい、それでメダルがやっぱりたくさん取れてるもんね。いやちょっと感動しております、暑い日々、はい、毎日見ると思いますので、これからもまだ応援したいと思います、はい、皆さんも日本応援しましょう、はい、強くなった、本当強くなった日本は。体がね、なんていうのかな、バスケとかさ、はい、ああいうの絶対無理だったんで昔はね。そうですよね、バレーボールとかもやっぱ大きさが違いますもんね。そうなの、バレーも今いいでしょ、予選とかどんどん上がってきてるもんね、はい。そんで、バスケ、うん、ね、バレーもいいでしょ、はい、だからすっごいんですよ日本は、本当に惚れ惚れするぐらいに、うん、だからやっぱりね、おちおち寝てらんないで見ます私は。あれ、うん、朝まで起きて、うん、朝まで起きて、すごいですジャガーさん。試合がない時はですけどね、はい、はい、応援したいと思います。一緒に応援しましょう、はい、しましょう、はいはい。そして、はい、安観光さん、ありがとうございます、はい、いつもありがとう、ありがとうございます、ジャガーさん、サリー選手こんにちは。こんにちは、ジャガーさん、先週お誕生日でしたね、おめでとうございます。ありがとう、素敵な一年にしてください、はい、と、これからも怪我なく試合をしてくださいね。毎日猛烈な暑さで大変ですが、お体に気をつけてください。ありがとうございます。お互いにね、この暑さは半端ないので、はい、運動するしないの問題じゃないもんね。いや本当に道歩いてるだけで倒れそうですから、汗だくですね、うん、もう何してても、うん、はい、そして親父丸さんからも来てます、はい、
ジャガーさん、サリー選手、お疲れ様です。お疲れ様です、鬼のように暑いけど頑張ってくださいね、うん、ありがとう。本当鬼のようだよね。あのね、もう刺さると、通り越しても歩いて、はい、ね、日差しが刺さるじゃないもん、なんか圧迫される感じ、全体が、はい、あの暑い熱風みたいなもので、そうですね、うん、もう危ないですね、外はあんまり歩くの。やっぱ逆にこういう時はできれば歩かない方がいいね。そうですね、まあ私はちょっと車なんで、なるべく、そうですね、自分も大体車なので、う、もう涼しいとこで、うん、はい、こちらも、はい、いっぱい来てます。ありがとうございます。ありがとうございます。ミヤムさん、ありがとうございます。2回目本日ありがとうございます。コメントいつも読んでくださりありがとうございます。サリーちゃん、昨日の試合で痛めてしまった左手、ギブス姿なので心配ですが、治るまでは無理せずどうか安静にしてくださいね。少しでも早く回復することを願ってます。ありがとうございます。ありがとうございます。でも大丈夫です、今とりあえずつけてるのでだけで、うん、元気なので痛くないし、今痛くないから本当にね、はいはい、つけてると痛くないよね。つけてると楽なんですよね、だいぶ、うん、はい、検査結果出ますから、はい、もう少しで出るので、出たらちょっと皆さんに報告します。はい、はい、そしてお食事男子さん、ありがとうございます。お食事男子さん、ありがとう。ジャガーさん、サリーさん、こんにちは。遅れましたが、ジャガーさん、お誕生日おめでとうございます。ありがとう、ありがとう。サリーさんからのプレゼントで、チェーンデスマッチとかやらないでね。どういうこと？サリーさんの自主興行、相撲みたいに名古屋場所あればいいのに。なるほど、何、どういう意味だ。サリーさんの自主興行、相撲みたいに名古屋場所あればいいのに。名古屋、名古屋の人なんじゃん。あ、だから名古屋でやってくれればいいのにっていうことだと思う。なるほど、相撲みたいに、うん、あ、相撲もやって、お相撲さんもやってるんですね、名古屋場所があるから、名古屋で、あ、うんうん、なるほど、うん、そういう意味ね。あー、すいません、そういう意味ですね、うん、ありがとうございます。関東ばかりでやってますからね。そうなんですよ、関東ばっかなので、うん、ね、ちょっとね、また関西も行けたらいいなって、ね、本当だね、いつか。関西はいいよね、まあ、やっぱまだ行きやすい、はい、そうですね、うん、関西はプロレスファンの方も結構いますもんね、多いので、うん、まあどこでもいると思うけど、はい、確かに、うん、集まりやすいっていうかね。そうですね、やってみたいです ね、 ぜひね、若いからまだどこでもできますから、お待ちください。ありがとうございます。はい、そしてジェームズ横山さん、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ジャガーさん、サリーさん、こんにちは。こんにちは。今見始めました。おお、サリーさんのギブスしたところを見てびっくりしました。左手だけはディサビリティリスト入りですね。どういうの？あのね、新しい横文字とかあんまり分かんない。ディサビリティリスト入りですね。サリーさんならどんな姿でも、あ、どんな敵でも右手一本で大丈夫だと思います。今これ一日も早い回復を願ってます。硬いから殴ったらこっちに殴られた方が痛いじゃん。強いかもしれない。狂気になっちゃうね。狂気になっちゃう、うん、今回のサリーズムも全カード最高でした。ジャガーさんも最高です、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。いつもいいカードを組んでもらってすごく楽しいです。楽しくね、普段当たれない人と当たるってのはすごく宝なので、はい、本当ありがたく思います。本当に、はい、あの対戦してくださったジャガーさんの若手の人たちも本当に、うん、頑張ったよ。みんな本当に感謝してました、うん、もうジャガーさんとやらせていただけることなんてないってやっぱ言ってます、うん、当たることがないからね、はい、やっぱりね、本当に勉強になったと思います、うん、本当にありがとうございます。 いいチャンスをありがとうございます、本当にね。いや、はい、本当にあと7分あと7分で、ね、あと7分はコメントもありがとうございます。コメントは全部全部読めたと思います、ね、はい、ありがとうございます。いつもありがとうございます。コメントは私本当助けられるもんね。はい、本当にいつもたくさんのコメントを、うん、でいろいろね、はい、話の話題をもらうので、はい、ありがたく思っております。ありがとうございます。ほんでみんなさ、応援に来てくれてる方ばっかりなので、そうですね、とっても嬉しい。だって試合の話してもえっていう感じじゃないもんね。そうですね、みんな分かってる感じで、うん、もちろん来られない方もいらっしゃるけどね、はい、やっぱりそれはそれで、まあレスラーだから、はい、どうしても試合の話が多くなっちゃいますけど、はい、たまには化粧の話もするよね。はい、お化粧の話もしますね。今ね、ちょうどね、サリーの年代の人、
化粧に結構凝ってるみたいで、はい、前回もちょっとしたけど、はい、なんかだってさ、あれ本当に化粧に興味なかったんだもん。本当興味なかったですね。今気取らないでいつ気取んだよみたいなぐらいだ。この頃ようやくちょっとはい、もう本当に、ね、今何に一番気使う化粧品の中で。そうですね、うん、やっぱファンデーションもそうですし、うん、アイシャドウとか、はい、ジャガーさんからもこの間プレゼントしていただいたの、うん、使わせていただいてます、うん、はい、あのね、買ったのは私だけどね、あ、私のヘアメイクが、私のヘアメイクが探してからだって専門分野だから。そうですよね、私が適当に買うよりは全然いいと思うので。本当にジャガーさんのヘアメイクさん、うん、本当にすごくセンスがもう、そうなんだよ、すごいですね。何でも小学校の時から興味があったみたいよ。そうですよね、すごいよね、本当にすごいです。なんか困ったことあったらもう何でも答えられると思うよ。聞けばもう教えてくれるんだろうなと思って、うん、もう私が化粧しないで外歩いたら怒られるからね。そうですね、火傷塗ってって。いつも真冬でも、ジャガーさんいつもあれですもんね、素顔でラジオの前はいつもメイクしていただいて。そうなんですまあメイクしてもらう時はこういう生本番の時だけで、はい、普段しないのでよく怒られております。怒られ、うん、日焼け止めをね塗らなきゃですね。でも彼女色白くて、はい、シミもないわけじゃん、はい、シワもないけど、はい、これ小学校の低学年からお母様がそういう方みたい、すえ低学年からやっぱ塗ってたんですかね。塗ったりとかしてたみたい。すごい、日焼け止め、それは綺麗ですね。ねえ、もうそんなもう私なんか走り回ってたよ。もう自分もです、20歳24ぐらいまで何も塗らなかったです。ね、お前それつい最近じゃないかよ。うん、ねえ、はい、本当ですよ。やっぱね、ちっちゃい時から気を使わないと、はい、でも今の小学生とかすごいですよね。やってるかもしれない。メイクとかみんなすごいですもんね。やってるかも、うん、あのなんだっけ、あのバービー人形なんだっけ、チーチあれはそうだったかね。色白いってイメージしかないんだけど。白いですね。どうだったんですかね。染み合った、アップ見た時ないんだけど。めちゃくちゃ綺麗ですね。綺麗だよね、はい、パッと見綺麗なので。綺麗です。まあアップで見るほど私が近づいたら相手逃げると思うから見れたんやけど、はい、白いもんね。ベースがもうなんか光ってますもんね。なんかこう顔が。でも今白い子多いよね。多いです。サリーも色白いけどね。本当ですか。白白綺麗だよ。日焼け止めもうすごい塗ってます。うん、でも肌も綺麗。あ、ありがとうございます。大丈夫、チーチに負けてない。ただバービー人形だけは、お前リカちゃん人形くらいだから大丈夫。本当ですか、嬉しい。日本の人形と外国の人形の違い。ありがとうございます。そんな言っていただいて嬉しい。かわいいかわいい、本当にかわいいよ。ありがとうございます、ね、あと3分だけど、はい、美容の話はこれぐらいにして。そうですね、ジャガーさんこの間なんか東京タワー行かれた。あの昨日なんですよ。あ、昨日なんですか。私ね、東京に生まれ育って、うん、東京タワーに行ったの62までで、はい、3回です。全部で3回。小学校低学年の時に1回、はい、プロレス入りしてプロレス入ったばかりの15、6で1回、うん、そんで昨日だと思うんだよね。そうなんですね。だから3回ですね。だから次、か20年に1回ってことなのよ。だからすごいですね。だから私は80になったら行こうと思うので。その時はぜひ一緒に行きたいです。失礼してたらごめんね自分も50歳ぐらいになってます、その時。あ、まあまあとしたね。一緒にジャガーさんと20年後行きたいです。東京タワー、ね、東京タワー買ってるかもしれないね。はい、あ、そうですね。昔はろう人形とかあったんだけどね。なかった、ろう人形は。上まで行ったんですか、店舗。もちろん行った、2箇所に分かれてんだよね。はい、うん、ね、ちょっとでもね、1回前に行った20年前は高かった、はい、昨日はなんかツアーだと安いっていうのがあって、3000円ぐらいだったような気がする。そうなんですね。昔はもっと5000円も6000円もしたと思うんだよね。うん、だから値段も変わってきてるのかなと思うので。あ、そうなんですね。なので入りやすいとか行きやすい値段になってると思います。はい、やっぱ東京タワーっていいですよね。やっぱ東京だからね。でスカイツリーもそれなりだけど、いいですよね。はい、はい、あ、
木下先生ありがとうございます。もう忙しいんだ、あと2分前に、サリー2連戦お疲れ様、またいい試合を期待しています、うん、いやもういつも本当にありがとうございます。応援してますからね嬉しいです。昨日もサリーの優勝見に行きました。昨日じゃ29日、はい、先生に控え室であの前でちょうどお会いできて、うん、あの試合前に、うん、あの JJ 君と、うん、はい、すごい頑張ってねって言っていただいて嬉しかったです。よかった、もう本当にありがとうございます。あまりそんな試合会場来ないから、サリーのぐらいしか、あ、まあ私の時は自分がスポンサーだから来るけど、はい、あんまり来ないので、もう仕事も終わってからですもんね、うん、そうだね、ありがとうございました。でも応援したいと思っているので、はい、ぜひこれからもね、はい、いい優勝見せてあげてください、はい、頑張ります、うん、ありがとうございます。 ねラスト30秒くらいなので、はい、最後に一言、はい、はい、次の、ジャイアンツカップ頑張りますは来週ですかね。来週、来週何日ですかね。来週は何日ですかね、来週の水曜日も何日だ、7日頭だ、ね、今が末だから8月7日水曜日も5時から、よろしくお願いします。皆さん必ず見てください、はい、じゃあサリーの頑張ります。ぜひまた来週もありますので、はい、ぜひ見てください。お願いします。今日も最後までお付き合いいただいてありがとうございます。ありがとうございます。また来週もお会いしましょう、はい、さよなら、さよなら。